ありがとうマリオ。この甲羅オーダーメイドなんだ。だから僕にぴったりなんだ。かっこよく決まってるだろ。みんな同じにしか見えませんが。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで何しよったっけ前回。結構ね間が空いたけん、ちょっとなんか兄弟のところに行ったんよね、占いみたいな。キノコタウンの東の方にのこのこ村があるんです。有名な探検家のチャールズさんの家があるんですよ。今チャールズさんはカラカラ砂漠に探検に行っていて、お留守だそうですけどね。カラカラ砂漠、東側に行けばいいってことかな、とりあえず。そののこのこタウンとやらに。なんかめっちゃおるんやけど。なんか超おるんやけど。黒いキノピオたち。この先は危険。行っちゃダメだぜ。マリオはノコブロスの砦なんか行っちゃダメです。やっぱダメだよ。どんなに困っていても、デアールっていうおじいさんに助けを求めに行っちゃダメなの。だってそんなことされたら、俺たちがとっても困っちゃうもん。だから絶対にダメ。めっちゃヒント言ってくれるやん、ありがたい。デアールって誰？あれ？前会った人ってデアールって人じゃなかったっけ？後ろがなくなった時の衝撃で、キノコタウンにも被害がありました。特に町の中心地では、木材などが散らばってしまい、町の南に行けなくなっています。南の方には駅や港があるので、早く行けるようにならないと不便で仕方がありません。ここの家の人って誰やった？違ったんかな？おう、マリオよ。お主の住んべき道を占ってほしいであるか？多分この人がデアールさんや。話し方的に。ただし、5コインもらうである。良いであるか？いいです、はい。わかったである。では、占うのである。はいやー。アンジョネコンダクサ、ハンジョナコマダノサ。これ逆さまから呼んだらなんかなっとるとか言うわけでもないんか。ピケキピッピ、ピケキピッピ、ピッピのピー。なんかあのね、動物の森とか見よったらやっぱ、ハッケミーのがあるけんさ。逆さまからなんかなとか思うけど。全然やったね。何？ミラーボール出てきた。めちゃくちゃ特殊な空間になったけど。なになに？ノコブロスの砦を目指すがよい。町の東にあるポカポカロードから行くことができるのである。キノピオハウスの横からポカポカロードは始まるのである。おかしなことでもあってわしに用があるのならすぐ横で話しかけるのである。あ、おかしなことあったよ、あったよ。なに？東へ向かう道を変なキノピオたちが通せんぼしておるであると？おかしいのである。そんなことをするキノピオがこの町にいるはずないのである。わかったである。わしが行ってみるであるから、お主もついてくるのである。なんか変な黒いキノピオたちやったよ。あ、普通、リアルタイムで動きよった。もうついたんかと思ったよ、とっくに。当選簿しておる変なキノピオたちとはこいつらのことであるか？そうそう。だからここは通っちゃダメなの。ダメなの。ん？お前たちキノピオではないであるな。マジで？さあ、何のことでしょうかね。やめてくださいよ。俺たちどこから見ても普通の可愛いキノピオですよ。正体を見せるのである。変身してる感じ。なんかそういえば前回、クッパのところから旅立ちよったっけ、こいつら。思った通りなのである。お前たちはノコブロスなのである。なぜ俺たちの変装が見破られたのだ。完璧な変装だったのに。なんでわざわざちょっと黒い感じになっとったんやろ。そう、ブラック、イエロー、グリーン。ここはひとまず引き上げだ。マリオよ、さっきの連中がノコブロスなのである。まずはあやつらの砦、ノコブロスの砦へ向かうのである。そうそう、マリオよ。占いのことで一つ言い忘れたことがあったのである。ノコブロスの砦へ行くには、青い甲羅の亀の助けが必要だと出ていたのである。何のことかさっぱりわからんが、ノコノコ村に行ってみれば何かわかるかもしれないのである。それではわしは帰るのである。結局、ノコノコ村もこっちって言ったよね。ステージ1、攻略、ノコブロスの砦。ノコブロスの砦なの、もう。
え、でもこっちなんよね。そっか、ジャンプとかできんのやっけ。え、できんかったっけ。え、いけた今の。ちょっといまいちわからんかったんやけど、今のはどうなんだ。どれが成功したのかが全くわからないんだが、防御とかは別にできんかったんやっけ。あの星が出たら OK なんかな。もう普通に忘れてしまってるんだが、あいつはなんだ、もう立ち上がれないのか。お、やっつけたっぽい。イエーイ。でも1って書いとるけん別に成功したわけではなさそうやな。お、ナイス、これが成功やね。4スターポイントゲット。これってジャンプできんかったんやけ。すぐ西にはキノコタウンが、東に行くとノコノコ村があるよ。じゃあ結局こっちやんね。もっと東にはノコボロスの砦があるはずだよ。じゃあここはノコボロスの砦ではないということ。ハンマーか。え、先制攻撃。あ、A ボタンか。ジャンプ。ん？ああ！いいね。何？このナルトみたいなやつ。見えなかったんだが。いや、アイテムじゃなくて。バッチ。これか。目回しスピン。スピンしながら体当たりすると敵の目を回して動けなくする。お、でもなー、バッチポイント、あ、間違えた。ガツンジャンプは絶対いると思うよね。攻撃を失敗、動けなく。いや、こっちに変えよっかな。目回しスピンで、これで、ああいうところからも出るんやね。なにこれ。マジでさ、消えるの早いんやけど、あっち行け失神。怖いものが出てきて、うまくいくと敵全体を追い払う。ほう。それは戦闘中に使うってことかな。お、この辺りにはノコノコたちがたくさん住んでるんだ。うん、今見た。敵全体にダメージを2与える。さらに甲羅の敵をひっくり返、あ、なるほどね、そういうやつね。へい。めっちゃ回復。おっとっとっと、出た出た出た、ハート。何これ、どうすればいいん。え、向こう側行けんくね。何何何、どういう状態これ。飛べない。え、なんだ、何をどうすればいいんだ。この辺も別に、この木を倒すとかできる。当たったか今。あ、なんか出てきた。これスイッチよね。はっ、押し。え、そういう、何それ。そういう仕組み。これなんか上におらん、確実におるよね。確実にいますよね。これなんか後ろにある。え、なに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 。眠れ良い子よ。うまくいくと少しの間敵全体を眠らせる。あ、敵をね。自分が眠ったってあれか。こういうブロックも壊したらなんか出てくるんかな。今のところ何も出てきてないけど、特にないんかな。あ、コインや。やっぱコインが出てくるとことかはあるんやね。あ、看板、これか。キノコタウン、ノコブロスの砦、ノコノコ村、ノコノコ村南だね。あ、なんかあるよ。ハニーシロップ、甘い蜂蜜のシロップ。お、5回復するって。今のは技？
こっちってことかな。あ、なるほど、下があった。よかったよかった。お、ぐるーっと回転。この辺のも壊せる。何今の。ね、なんか回転できた。ヒップドロップとかないんかな。あ、普通にあれか、ハンマーで壊せばいいんか。そういえば私にはハンマーっていうもの。何これ。え、なんか音符出てきたよ。ピッキョローン B のバッジをゲット。マリオが攻撃するときの音が変わる。何それ。どうでもいいけど。役立ちそうではないね。着いた。あれ、もしかしてマリオ。のこのこ村へようこそ。でも大変な時に来たね。何が大変かって。実は今この村はチョロボンのせいで大騒ぎになっているんだよ。チョロボンってあのギジギジのやつやっけ。マリオはチョロボンって知ってる。あーよね、こんなやつ、あの気持ち悪いやつ。チョロボンたちには気をつけなよ。いたずらが大好きなやつらだからね。何、う、大量発生してんの。あー、しまった、僕の甲羅脱がされてる。かわいい。かわいい。あ、もう動けるのね。それ助けてあげることは、あ、できたできた。これで OK？ なんか増えたよ。ありがとうマリオ、おかげで助かったよ。甲羅がないと恥ずかしくて表は歩けないからね。マリオもチョロボンに甲羅を取られないように用心しなよ。え？で、マリオには甲羅がなかったね。そうですよ。え、青い甲羅の亀を探してる？それ多分亀吉じゃなかった。亀吉のことだよ。今は家にいるんじゃないかな。緑の屋根の家に行ってごらん。うぜえな、こいつ。話しかけることはできんのか。あ、また。はい、どうぞ。僕の甲羅を取ってくれてありがとう。いえいえ。やっぱ甲羅だよね。これを着てないと落ち着かないんだ。これってあれなんかな。一応、チョロボンが木の上に僕の大事な甲羅を乗せちゃったんだよ。ひどい、ひどいよ。僕のよそ行きの甲羅が。よそ行きとかあるんや。一応これはしなくても、クリアはできるんかな。わからんけど。ありがとうマリオ。この甲羅オーダーメイドなんだ。だから僕にぴったりなんだ。かっこよく決まってるだろ。みんな同じにしか見えませんが。まあでもよかったよかった。ここは心も体もリフレッシュでおなじみのキノピオハウスです。泊まっていきますか。とりあえず回復したいね。ごゆっくりどうぞ。ペラ。よく眠れましたか。それでは元気でいってらっしゃい。行ってきまーす。キノピオハウスの中かわいいよね。これショップなんかな。うん、特にな、何この雷。ビリビリキノコ。少しの間ビリビリになり、直接マリオに触れた敵を攻撃する。あ、ほぼ無敵状態ってことやね。いや、大丈夫です。これ何？あ、ぐるぐる目回し。持っとるやつか。チョロボン。チョロボンもやっつけれるんやない？もしかして。くそ。く、全然やっつけれそうねえな。無理なんか。無理なのか。何？超バカンスなんですけど。聞いてほしいボム。トリデロノコブロスは我らボム兵をむちゃくちゃこき使うんだボム。我々労働者の権利を無視してるんだなボム。もうあんなところには二度と帰りたくないボム。ボム兵にもそんな意思があるんすね。いや、これチョロボンが跳ね回りよる音？家の中まで聞こえてくるやん。我々はノコブロスの砦から逃げてきたボム兵なんだボム。やっと安全なところに逃げられたと思ったら、この村ではチョロボンたちが大暴れ。癒され気が欲しいボム。大変だね。ボム兵たちも大変なんだな。そこにいるボム兵さんたちは、砦から逃げてきたんだって。
でもノコノコ村もチョロボンが大暴れしているし、大変なことばかりで気の毒だよね。ん？僕？チョロボンにいたずらされないように家でじっとしているんだ。だって甲羅を取られたら格好悪いだろ。家で音楽でも聴いてるよ。どんな家だよ。家具何にもねえじゃねえか。ふっ。やっつけてしまいたい。くそ。さっきからめちゃくちゃ殴りまくりよるけど。あ、こいつは取られてないぞ。ねえ、なんかめっちゃ家揺れてね。チョロボンなんかに負けないぞ。僕の気合を見せてやる。とりゃー、走り回る必要はないよ。ぜえぜえ、どう？みなぎる気合を感じるだろう。緑の家って言ったっけ？あれのことかな。近寄りたくねー。まったくチョロボンたちのいたずらには困ったもんだよ。こんな時に限ってうちの人は留守にしているんだから。うちの人かい？チャールズっていう名前なんだけどね。自分では名の知られた探検家だって言ってるんだよ。あ、あのカラカラ砂漠にいたっていうやつか。本当かどうかは知らないけどね。いや、名は知れてるみたいっすよ。あれ、扉？いいね、こういうの。チャールズの部屋の本棚だ。考古学の本がたくさんあるぞ。怪しい本も少しだけあるみたいだ。何、怪しい本って。この辺のタンスとかは別に調べれなさそうだね。あ、て、てい、てい。おい、おい。すばしっこいやつめ。くそ。もうちょい早く動けないものか。もう行くかな。もう行こうかな、カメキのところに。誰っすか？今俺っち取り込み中なんすけど。いや、めちゃくちゃ暴れてるのはわかるけど。あ、もしかして、あなたマリオさんっすね。あれ、甲羅は？俺っちはカメキと言いやす。マリオさんに会えるなんて、俺っち歓喜っす。ここで出会ったのも何かの縁。マリオさん、頼みたいことがあるんすよ。実は命の次の次の次に大事な甲羅をチョロボンに取られてしまったんすよ。そんなに後回しなら別にいいんじゃないかな。あの甲羅がないと恥ずかしくって、のこのこ村の外に出られないっす。でもチョロボンのやつすばしっこくて、俺っち一人じゃなかなか捕まえられないんす。だからその甲羅を取り戻すのを、マリオさんに手伝ってもらいたいんす。お願いしやす。ねえねえマリオ、困ってるみたいだし、なんとか力を貸してあげようよ。甲羅を盗んだチョロボンは、今俺っちの家に隠れているっす。表は俺っちが見張ってるっすから、一発むぎゅっと捕まえてください。表は俺っちが見張ってるっす。チェロボンを捕まえてください。オッケー。みょみょーん。そんな鳴き声なの。え、なんか外出てったよ。ねえ、あいつ表におる意味なんかある？なんか上からいっぱい降ってくるの気持ち悪いんだが。え、戦いになるの？マジで？